WWS チャンネルをご覧の皆さん、2024年新年明けましておめでとうございます。 AKB48 の小栗ゆいです。2024年はやったことないことに挑戦してみたいです。2023年も AKB48 武道館で最後の締めの挨拶を初めて任せていただいたりだとか、個人としてもやったことないことを挑戦していたんですけど、2024年はもっともっとさらにアイドルとしてもやったことないことだったり、立ったことないステージだったり、あとは個人としてもお芝居、さまざまな役のお芝居だったりバラエティだったり、いろんなことに挑戦して自分の可能性を広げていきたいなと思っています。そして3月13日に AKB48 の63枚目シングルが発売され、3月17日にはピアアリーナ MM にてコンサートが開催されます。2024年も AKB48、 そして小栗ゆいの応援よろしくお願いします。